特報！ブシロードが放つ珠玉のカードファイトがプロレス界を席巻。ヴァンガードオーバードレスプレゼンツ 8.14 リサージェンスインロサンゼルス、そして 9.4、9.5 レッスルグランドスラムインメットライフドーム2連戦。日米を股にかけ、ヴァンガードをさらなる高みに導くのは、カードファイトを愛し、カードファイトから愛された男、新日本プロレス100年に一人の逸材、棚橋宏です。新日本のエース、いざ先導者へ。森プロデューサー、このオファーずっと待ってましたよ。ありがとうございます、はい、ヴァンガードは今年10周年です。そして、はい、棚橋選手には前衛期の頃からヴァンガード CM ご出演いただいてましたよね。そうなんですよね、若いな。髪型とかでも全然時代がね。レインメーカーショックで変革期を迎えていた新日本プロレス。そんな中、棚橋家ではヴァンガード旋風が。僕小学校1年生2年生ぐらいだったね、息子とねずっとヴァンガードやってたんですよ。やたら強かったんですね、息子がね。結構いろんなデッキを使いこなすというねそういう家族のコミュニケーションでもファイトしてもらえるのは嬉しいなと思いますね。今ねお家で過ごす時間があるじゃないですか。カードゲームとかこう家族でやったりとかすごい楽しめると思うんですよね。そしてアニメオーバードレスでは棚橋ひろし本人役で声優デビューも。カードファイトプロレス、俺はカードも得意でね、お前を叩きのめしてやる。さらにはポケンランブコラボめちゃくちゃ盛り上げていただいたりと。ヴァンガードで勝負だ。すごかったんですよ、ツイッターの反応が過去最高じゃないかな。42,000いいねぐらい来てですね。この熱きムーブメントが棚橋に火をつけた。僕ねやりたくなってたんですね、またね。この復帰組というか、お忙しかったりとか仕事の関係とか少し離れるじゃん、距離が。僕みたいなねプレイヤーがね絶対いっぱいいるんですよ。確かに心のどこかで思ってても、うん、一緒に今遊ぶ人がいるのかなとか、はい、ちょっと準備大変だなとかありますもんね。そうそう、なので掘り起こしますよ、掘り起こしますよ。昔やってたヴァンガードプレイヤーたちを僕がね呼び起こします。もう一回やろうぜと、もう一回やろうぜと。それすなわちカードファイトニュージャパンヴァンガード部結成します。ヴァンガードファンよ誇れ、あの時代を取り戻せ。僕がこの新日本ね選手にいろいろ声かけるんで、その選手とやりまくります。本当ですか。すごい。まあ大体ね僕が声かける選手は後輩なんでやらざるを得ないっていうのはありますけど今は333円の新しいスタートデッキがあるので、うん、ぜひ再び始めてほしいなって思ってます。このスタートデッキさえあればもうカードできるんですね。これだけですぐに対戦が始められます。もうなんか棚橋杯みたいなの作りますよチームリーダー棚橋ひろし、ニュージャパンヴァンガード部、その初陣から目を離すな。スタンドアップヴァンガード。